どうもこんにちは、武田クリーニングです。今日ご紹介のアイテムはマックスマーラのロングコートでございます。こちらはですね、何をするかと言いますと、クリーニングをまずするんですけども、クリーニングをした後でですね、虫食いの修正をするというような内容になっております。虫食い最悪ですよね。こちらはですね、非常にいい素材が使われておりまして、ウールにカシミアとキャメルが混合されております。でもね、状態悪いですね。悪い、その触った感じも悪いですし、本当はねこんなもんじゃないですよ。もっとすごくこう肌触りが良くてね、すごい高見えするウールのコートだと思うんですが、もうなんて言いますかね、毛足が乱れていると言いますか、触り心地が悪くて全体が汚れていると言いますか、そして裏地もですね、めちゃくちゃシワがあるんですよね。これね、どうなんだろう、ずーっと洗ってなくてずーっと着続けていたことがうかがい知れる状態だと思います。やっぱりね、わかるんですよ。目で見てわかる、シミ汚れなんてなくても、あ、これは洗ってないなっていうのがやっぱなんとなく、ね、メンテナンスをずっとしているとわかりますね。触り心地も違いますしね。でシワもすごいですし、これはやっぱり虫食いの被害に遭いやすい状態での収納だったんじゃないかなというふうに思いました。こんな風にね、表のこうふわふわした毛がなくなっちゃって、食べられちゃってへっこんでいる状態になっている、こういった箇所がですね、至るところにございます。10箇所ぐらいあったかな。お客様自身でねマーキングしていただいて、その箇所を直するというふうな感じなんですが、その前にですね、まずこの裏地のシワシワで、全然そのマックスマーラーのハイブランドらしい感じが損なわれてしまっていますし、表地の風合いも非常に悪くなってるしね、肌触りも良くないので、まずはクリーニングをして、トリートメント加工をして、毛足を整えてという風な作業をまず最初にさせていただいてですね、その後でこうやってお客様がマーキングしていただいたところを直すというような状態でございます。あのね、もう最初に言っておきますけど、完全に元通りには直んないです。この残った下地の部分を加工するので、その下地の状態が良ければ、そして修正の範囲が狭ければほぼほぼ分かんなくなるんですけど、でも下地の状態が悪かったりね、やっぱり範囲が大きかったりすると、どうしてもその修正のした後っていうのも分かっちゃいますね。このコートね、相当使用感があるんですよ。もうね、袖の先なんかはふわふわした毛がね、擦れちゃって下地が完全に露出してる状態、もうね、だいぶうわー、裏地もすごい、汚れがすごい、やっぱね洗ってないんですよね。裏地にこれだけの汚れがついてしまうほどやっぱ着続けていたんだと思います。うわ、変態色もしてますしね、汚れが相当ついてるし、このドレープに沿ってね、ちっちゃい傷穴も開いてますよ。これはね、やっぱりしまい洗いも着る前洗いも何もせずにね、ずっと着てたのかもしれない、もしくは洗ってたのかもしれないけど、適切なメンテナンスじゃなかったのかもしれないな。傷穴、ちっちゃい傷穴、まあ表には見えないけどね、この傷穴は虫食いじゃないと思いますよ。その生地が贅化してね、ずっと洗ってなくて、洗ってない服の方がね、明らかに生地って傷むので、やっぱりこまめに洗ってた方がいいですよ。目で見てわかる、シミ汚れがない、じゃあ洗わなくていいなんていう風なことで着続けているのはね、お洋服にとってもったいないですしね。やっぱり洗うと同時にですね、そのいい素材であれば、その素材に合った加工を施すことでね、本当にいい風合いに復元できる、元に戻せるという風なこともありますので、その辺もね、お客様に実感していただけたらいいなという風に思います。まあ、メインは虫食いなんですけど、虫食いの修正だけじゃなくて、あ、やっぱり洗うと違うななんていう風にね、思っていただけるんじゃないかなという風に思います。それにしても虫食いの修正でマックスマーラのコートめちゃくちゃ多いですね。虫にとってはめちゃくちゃ美味しいんですからね。はい、仕上がりました。パッと見ね、状態すごく良くなってるのと、見てください、この裏地こんなに高見えするんですよ。本当にね、触り心地もいいですし、まあ、裏地もそう、シワなくなっただけでだいぶ印象から、表地がね本当に良くなった、触ってもそれ分かるしね、見ても分かるしね、これぞマックスマーラ、高見えするね、あ、いい素材のコートなんだろうなというようなことがね、分かるような感じになりました。
でね、虫食いの後ちっちゃいところはねほぼほぼ分かんないです。大丈夫です。へこんでるところがなくなってお客様のマーキングそのままにしてあるので、あ、どこを直したのかっていうのがお客様にも確認していただけると思うんですが、ちっちゃいところはね大丈夫なんですが、やっぱり大きいところ、もしくは下地の状態が良くないところというのは、若干そのグロスの段差というか色の段差というかね、リペアした後、修正した後というのが分かっちゃう。ほら、ここなんかの白っぽく見えるでしょ。これ厄介ですよね。これシミじゃないんですよ。お直しした後なんですね。はい、ご利用ありがとうございます。武田クリーニングでした。